ちは、しおりです。今日は酒粕をちょっといろいろと使いやすいように仕込んでいきたいと思います。発酵に興味を持つようになって酒粕も好きになって、ここ 2,3 年は毎年冬になると酒粕を常備してるんですけど、酒粕をそのまま保存してると意外と使わなかったり使い道に困ったりして、結構長いこと冷蔵庫に放置されてることも、あったので、いろいろ調べて使いやすいようにあらかじめ味噌と混ぜ合わせておいたりとかするようにしたら結構上手に使えるようになってきたので、今日はその仕込みをしていきたいと思います。私がいつも使ってるのは練り状の酒粕です。これは無農薬無化学肥料で栽培されたお米から作られた酒粕です。酒粕って日本酒を作った時に出る搾り粕なのでアルコールが入っているんですよね。私アルコール耐性がめちゃくちゃ低くて、一般的な酒粕だったら結構アルコール分強くて食べられないんですけど、この酒粕はアルコール耐性が弱い私でも結構匂いもマイルドで味も癖がない食べやすい酒粕なので、酒粕を買う時はもうこれしか買いません。それぐらい私は癖がなくて食べやすい酒粕だなって思ってます。このスーくんの酒粕めちゃくちゃふわふわしてて柔らかいんですよね。酒粕って練り状の酒粕でも結構硬いイメージがあったんですけど、このスーくんの酒粕は結構柔らかくってふわっとしてるんです。わかりにくいかな。めっちゃふわふわしてて、とりあえず最初はお味噌と酒粕を合わせていきます。ちなみにこれは去年開封した自家製お味噌です。例の表面にカビが生えてたやつです。これに酒粕を合わせておきたいと思います。分量は適当で好みでいいと思うんですけど、私は1対1ぐらいの割合で混ぜます。これは基本的に味噌汁、かす汁ですねになるから、これは味噌汁を作る時に若干加熱するので少しだけどアルコールも飛ぶから、これはもうそのまま生のまま混ぜて保存しておきます。かす汁だけじゃなくて根菜の炒め物とかにも使っても美味しいです。なんかちょっと汚いから入れ替えよう。こんな感じで酒粕味噌仕込み完了。本当にアルコール分が苦手な方、ダメな方は電子レンジとか鍋に酒粕入れて火にかけてアルコール分を飛ばしてから混ぜて使うのがいいと思います。次は酒粕ペースト作ります。これもめちゃくちゃ簡単なんですけど、酒粕と水を入れて火にかけてペーストにするだけです。これもさっきと被るんですけど、かす汁の素としても使えるし、かす漬け、お肉とか魚に漬け込んで調理したり結構何にでも使えるのですごく重宝してます。なんかいつもよりサラサラなんやけど、なんで冷めたらちょっと固まるかな。ちょっと様子見ます。食べごといった方が早いか。
最後もう一個美味しいおやつを作っていきます。酒粕おやつといえば定番の酒粕レーズンを作っていきたいと思います。今回はこの有機干しぶどうを使っていきます。これはオイルコーティングとか何もされてないレーズンです。なのでそのまま使っていきたいと思います。酒粕レーズンは唯一私が酒粕を生で食べるものなんですけど、数群の酒粕を使うからこそ食べられるおやつです。酒粕って美肌に効果がある栄養素がたっぷり入ってたり、整腸作用とかもあって腸内環境を良くしてくれたりもするし、あとレーズンもミネラルがたくさん入ってるから体の機能を調整してくれるのに役立ったりとか、食べる美容液って言われてるぐらいなので、すごく栄養価の高いおやつになります。こんな感じでいいかな。できた。これで 2,3 日冷蔵庫に寝かせると酒粕とレーズンが馴染んでよりまろやかになって食べやすくなるので寝かせます。こんな感じ。酒粕レーズン仕込んで3日経ちました。中見るとかなりいい感じに酒粕とレーズンが馴染んでる。このまま食べてもいいし、かぼちゃサラダとかにしても美味しそう。さっき作った酒粕ペーストが容器に入りきらなくってちょっと余ったので、これを使って今日はほうとうを作りたいと思います。山梨のほうとうがあるのでこれを使います。濃い。これで酒粕入れたらちょっとはマイルドになりそう。ぐらいでいいかな。いった。溶けたかな。いただきます。
味しい。